トル、早くに入場したらないね。おっとOh, look! こちらのゴリラとはに昔はじゃんけんに夢中でしたが最近新しい遊びを思いついたそうです。その名も左なバナナバナナ。ごめんなさい、お尻つけて座ってもらっていいですか。お尻つけてお願いします。ご覧ください、雄大なアメリカの大王です。でもピリピリはもうみんな心配そうじゃないですか。それもそのはず、本日のライオン一家の特別招待客は今馬さん。明らかに嬉しそうではありません。しましまのシャツを着ている方、今すぐかかれね。早く。あら、あの方たち、実は昨日の私のお客さん、私がお願いをする人ばっかりにそんな会なんです。ごめんなさいね。皆さんはラッキーですよ。今日はちゃんとお守り持ってきましたからね。皆さんのうちの半分は無事に帰れます。前にいるのはワニの兄弟、マイリーブラザーズ。笑っているようで実はものすごく凶暴なんですよ。顔は笑顔でも腹の中は真っ黒。そういうお知り合いいません？私はジャングルについて知らないことはありません。どこにどんな木が生えていて、どこにどんな動物が。いやー、先にぶつかる。皆さん、胸の左側に大通覚です。左側にハグです。なんとか曲がれました。優秀な船長に拍手。
とめて買うとあの像がついてきます。さて、文明社会に戻ってきました。ジャングルで過ごした3週間いかがでしたか？あっという間だった？それは楽しかった証拠ですよ。またジャングルクルーズの旅に参加したいという方、ありがとうございます。いつでも遊びに来てくださいね。それと最後に、これからもジャングルの仲間として自然と仲良くしていってください。船長中谷からのお願いでした。これからボートは狭い通路に入っていきます。安全のため立ち上がったりボートから手やお荷物を出さないようお願いします。またボートが船着き場についても下船の準備